無駄なく美味しく食材キープ、余りがちなきゅうりの冷凍保存方法のご紹介です。冷凍保存を活用すれば無駄なく使えて便利。きゅうり2本は薄切りまたは1センチの厚さに切ります。薄切りは普段より少し厚めに切るのがコツです。塩を重量の 1% 振り、混ぜて5分ほど置きましょう。水気を軽く絞ります。サランラップを用意しましょう。台の上に広げ、1回に使う分ずつ包みます。使う時に取り出しやすく便利。ジップロックフリーザーバッグに切ったきゅうりを入れます。なるべく空気を抜いてジッパーを閉め、冷凍保存しましょう。使用時は自然解凍し、水気を切って利用します。薄切りならポテトサラダや酢の物の具に、塩もみする手間が省けて時短になります。1センチ厚さはサンドイッチの具に、ラー油と和えて簡単一品に。浅漬けや炒め物にも使えます。冷凍保存テクを活用して無駄なく美味しい食卓を。サランラップ冷凍テクで検索。